もう子供なんて信用しないですよね。空襲なんてなんないよ、どこにあったのなんて言ってますね。勝つために勝つためにってね、頑張ったなと思って、頑張る前にやめとけば東京空襲も受けなかったから。私がこんな運動に入った動機っていうのは、死体だらけの街を、この辺が私の家です。市街地の大半は全部灰になっちゃったということですね。火炎放射器みたいな炎がバーッと入ってきたんですね。だからここにいたら焼け死んじゃうから川へ入れって血がね、で階段から川へ降りたわけです。もう本当に助かるのと死ぬのとの紙一重ですからね。これ全部遺体なんですよ。この土地遊んでるところ、そうです、そうです、全部そうです。教えてないから、我々が宣伝してるだけですからね。東京大空襲で順番に亡くなった方の中で、この町会だけが全員をまとめてお祭りにしていいことをしたなと思って私も感じております。骨もないし形見もないし何もないから、お墓には大切にするってことは人間の務めじゃないんですかね。安倍総理が来たそうです。70年経っても我々はこの事実は忘れないとお話をしたらしいんですが、嘘つけていたんですよ。だって国、日本は国がね、犠牲者の数も名前も全然調べてない。